収まってゲートインが終わりました。スタートしました。好スタートを切ったのは13番サンカルミア、そのうちから10番のピンクベノム、こちらがダッシュよくダートに足元変わりました。2番手内からは3番のアムンラー上がってきました。その後に12番のアヌーク、13番サンカルミア、さらには9番のエスカル、そして5番のアイスリンディと横にずらっと広がっています。これら先団の後ろ4馬身ぐらい空いて、6番のオセアエクスプレス、そのうちから2番のプラビータ押し上げます。あと2馬身が空いて7番のコスモビオラ、その外からは8番のラインアルファ、3コーナーカーブ、2馬身3馬身11番のフェザークイール、後方から2頭目、1頭離れて4番のアンパオ最後方です。前は3、4コーナー中間、先頭は10番のピンクベノム行き切りました。1馬身リード、9番のエスカル2番手、4コーナーカーブ、その後は2馬身3馬身が空いて、5番のアイスリンディ3番手直線に入りました。13番サンカルミア、その外4番手、さらには6番のオセアエクスプレスがぐんぐん追い込んで200を切りました。粘っている10番のピンクベノム、2馬身から3馬身振り切った。9番のエスカル2番手に、外から6番のオセアエクスプレス、これが2番手に上がるか、2番手接戦。10番ピンクベノム降臨、その2、3馬身後ろ6番オセアエクスプレス、9番のエスカル2着争い、あとは離れました。